こんにちは。専門学校ミュージシャンズインスティテュート東京ボーカル科のひろよです。将来の夢は次世代に残せるような歌を歌うシンガーになりたいです。寮母さんが常に笑顔で温かい対応をしてくれて、とても安心することができます。名古屋風味噌カツです。今まで食べたことがありませんでしたが、食べてみたらすごく美味しかったです。寮のご飯はいろいろな都道府県の料理が出るのですが、それが毎回ワクワクしてとても楽しいです。花子がね、北口を右に出た方にスーパーとは反対の方にアベイユというパン屋さんがあって、そこのパンやケーキがすごく美味しくてとても気に入っています。数ある寮の中でレコーディングルームがあるこの寮に決めました。このレコーディングルームは最近できたということで、それがとても気に入りこの寮に決めました。去年のウェルカムパーティーです。子供の頃から習っている津軽三味線を披露したことがとても印象深いです。とても住みよい寮なので、皆さんもぜひ東仁学生会館を利用してみてはいかがでしょうか。